気になるニュースを掘り下げる読み解くのコーナーです。今日のテーマは電気料金の行方、はい、最近相次ぐ電気料金の値上げが話題になっていますよね。そうですね。どうですかご自宅など。いや、これをきっかけにですね、去年の1月と今年の1月の電気料金同じ使用量なんですけど見比べてみたんですよ。7000円ぐらい上がっててびっくりしました。では実際のところどうなっているのか、中国電力の電気料金をグラフにしてみました。これがこちらです。はい、これ少しずつこう上がっていって、今月ガクッと下がってるんですね。そうなんです。ここ2年間の推移見てみますと、燃料代の高騰などでこの辺りからじわじわ上がり、ここで一直線になってますよね。はい、こちらがですね、それぞれの電力会社が決められる値段の上限に達してしまっていたんです。はい、でこうした動きを受けて政府の負担軽減策が始まりました。はい、それで今月はガクッと下がったんですが、また4月から上がる予定なんです。はい、しかもこの時のそれぞれの電力会社が決められる上限よりもさらにアップしそうなんです。どういうことかと言いますと、こちらです。はい、全国の主要な電力会社が今国に値上げの申請をしています。はい、中国電力を含む5社は4月からの値上げ、はい、そして6月からの値上げを申請しているところもあります。はい、幅としましては平均 28% から 45% アップということで、なかなかの値上げ幅ですよね。それだけ厳しい経営状況ということですかね。そうなんです。この主要な会社のうちほとんどが去年4月から12月の決算で大きな赤字となっているんです。こうした中で私たちができることといえばですね、はい、やはり日々コツコツと節電を心がけることですとか、省エネ家電の導入、はい、さらに省エネ住宅を建てたりリフォームしたりということがあると思うんですが、はい、この中でも今省エネ住宅に注目が集まっています。というのもですね、環境保護の観点などから国も推奨していまして、はい、去年11月の公示文からはこのような事業も始まりました。先進的窓リノベ事業ということで、断熱性の高い窓にリノベーションをすると最大200万円補助しますよというものですとか、はい、子どもエコ住まい支援事業、子育て世帯が省エネ住宅を建てるときに最大100万円補助しますよといった事業も今始まっているんです。これこういった制度を活用して、家をリフォームしたいという人もやっぱりたくさんいるんですかね。はい、このような動きを受けて先日米子市で開かれた断熱住宅の体験会にも大勢の人が訪れました。鳥取県が主催して行ったこのイベント、省エネについて考えるさまざまな展示が行われました。中でも来場者の関心を集めていたのが、どっちが暖かいかな。あっちが暖かいよね。高断熱高気密の省エネ住宅です。鳥取県は国よりも厳しい断熱気密の基準を設けていて、それを満たした住宅をネストと呼んで認定、省エネ性能に合わせた独自の補助金制度もあります。断熱材というですね、壁、床、天井にですね、分厚いですね、保温材みたいなのを入れておりまして、熱が逃げにくい構造というふうになっております。この日は国の基準だけを満たした住宅と鳥取県の基準を満たす住宅に同じ暖房器具を置き、暖かさの違いを確かめる実験も行われていました。あったかいですね。もう一言で言うと自然のあったかさがずっとこう感じられるっていうのはすごい大きいかなと思いますね。はい、このイベント午前の部と午後の部とそれぞれ300人の枠があったんですけれども、はい、事前申し込みの時点でもう定員に達する人気ぶりだったそうです。すごいですね。はい、でもこうやって省エネを考えるということは、電気代、はたまたこの環境を考えるということにもつながっていきますから、こういった動きますます加速していきそうですよね。そうですね。一時的にお金はかかってもやはり長い目で見ることも大切だなというふうに感じます。はい、ここまで読み解くのコーナーでした。